DJ サイレントーン MC プレイプレイヤー鹿の K 桜坂スキャングスターシーよアジアの島国大陸から見れば神風武士の国白く染まるため息を殺しで交わるそれぞれの道の愛優しさ買うしかないなら力つけるそれしかないから嘘本当見分ける左右の目未だ分からぬ自分の左右の目見捨てないで神は見捨てて。お疲れ様です。お疲れ様です。本日も池袋大関チャンネルさんの大関さんにお話聞いていきたいと思います。はい、よろしくお願いします。いつもあれですよね、大関チャンネルっていう時笑いますよね。いつも気になるんですけど。というところで、今日はちょっと笑い話じゃない、私のタイソンさんのお話で。そうなんですよ。最近のタイソンって知ってますよね。自分は、自分の誕生日の日に LINE でおめでとうございますっていうメッセージをもらって、ありがとうございますっていうのを返したぐらいですね、あ、なるほどですね、はい、最近ですね、まあ、つるんでる人間もつるんでる人間なんでしょうけど、なんでこういう話をするきっかけになったかというと、まず SP コウスケっていうのがいて、はい、多分ご存知かと思うんですけど、一回マリーナに来ましたね、はい、そうですよね、はい、まずその子が前歯が1本しかないんですよ。で、入れ墨ジャイアン覚えてますよね、入れ墨ジャイアン、はい、駒の会長、はい、入れ墨ジャイアンが作った東京卍会っていうのがあるんですよ、はいはいはい、その入れ墨ジャイアンが作った東京卍会に SP コウスケも入ってたんです、はい、で、そいつが僕がタイソンのことちょっとあいつ何やってんだよっていうディスりをしたら、なんかそれが気に食わなくて辞めたんですね。入れ墨ジャイアンが作った東京卍会辞めたんです。ただいきなり自分の配信で大関この野郎と、お前俺がやってやると、やってやるって言うんで、あ、やるんだったらいいよと、でリングでやってやるって言うんで、あ、じゃあ明日うちのジム、僕大塚にジム持ってるんで、うん、うちのジムでやろうよっていう話で連絡したら、いや3ヶ月後だよと、3ヶ月ちょっと体力作るんだと、いやいや喧嘩すんのに3ヶ月後ってないだろうと、やってやるって言ってんだから今すぐやろうよっていう話したんですけど、うるせえエンタメなんだこの野郎って言って切られちゃったんですね。まあそれはいいとして、そこからこいつ何なんだろうなと思ってたら、そいつは SP コースがタイソンの子に入れちゃってますから、久保博美一家、はい、入れちゃってるわけですよ。だからまあ忠実なしもめみたいなんですけども、でそいつとタイソンと、もう一人セカンドステップっていう人がいて、はい、その人がケンタロウ君です。そうですそうです、はい、僕に連絡してきて、いや実はその SP コウスケ、タイソン、ケンタロウ君と3人でいつも薬をやってると、はい、で当然ケンタロウ君も自分で言ってるわけですから良くないわけじゃないですか。良くないわけなんだけど、それでも言いたいと言うから、じゃあ言おうよって言って言ったら、新宿に SP コウスケとタイソンとそのケンタロウ君は毎回新宿に買いに行くんですよ、うん、もの。その内容は草、ヘロ、コークなんですね、はい、でその草、ヘロ、コークを買うんですけど、その SP コウスケの携帯は売人って入れてなくて薬局って入ってるらしいんですよ、うん、リアルに薬局って入ってて、それも見せてもらったんですけど、撮ったの見せてもらったんですけど、確かに薬局って入ってるんですよ。でいつも新宿に行って引いて、今日はパーティーしましょうよって言ってやるんですけど、タイソンが大好きなのは草とコークなんですよ。なかなか日本では入らないと思うんですよ、コークなんて。わかんないですけど、自分はずっと売ってましたけどね、昔は。あ、そうなんですか、あとヘロなんていうのもなかなか。そうですね、日本であんまり、はい、好む人が少ないですからね。はい、ヘロインって半分いや、ヘロインはもう火で炙って溶かして、ね、注射器で。どっちかっていうとダウン系、全然この椅子に座ってやったらもうそこから動けなくなっちゃう、はい、だから僕がバリのインドネシアの刑務所でやらされたのと一緒ですね、はい、それを好んでやってるんですけど、で、そうなんだと思ってちょっと電話して確認しようと思って録音しながらタイソンに電話したんですよ。お前さって、そういうのさやめなよって言ったら、だって
くれるんだからしょうがないじゃんとか言い出して、うん、こいつダメだなと思って、何言ってんのと、お前そういうのやめなよっつって、で それ最近ですか、最近最近です、最近 SP コウスケもそれ転売して倍やってんだろって僕は言ったんですよ、うん、言ったらそれはやってないと、それはやってないけど自分がやってるのは認めると、うん、で認めたんで、あこいつどうしようもねえなっていう中で、で1月からもう通算で何十件もその3人で、その中一人何でしたっけ、もう一人セカンドステップ、はい、ケータロ君ですかっていう人いなくなっちゃったんじゃないんですか、いなくなりました、あそうですよね、彼もお腹かなんかに久保弘美って入ってます、うん、結構いい男の、はい、そうですそうです、そうです、顔のいい男です、いい男です、ちょっとホストっぽいような、はい、はい、めちゃめちゃいい男です、うん、はい、でさらにインスタで僕もいろんな人から問い合わせ来るんですけど、よくわかんない子が、久保君のファミリーに入りたいという内容だったんですよ、で T シャツとかも買います、何もしますっていう感じで、でどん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 買わされるんですけど、でお会いしたいというインスタの LINE も写真で送られてきたんですけど、会うんだったら自分の入れ墨を入れないとダメだと、で自覚が送られてきて、いろんな、はい、この自覚がいい、うん、どの自覚がいい、うん、でそのそいつもバカだから、どれがかっこいいですかね、うん、なんて言っちゃってるんですよ、うん、で結局これにしますって入れちゃってるんです、入れちゃったんですか、入れちゃってるんですけど、それ4文字でそんな大きくないんですよ、うん、それ30万もかかるわけないじゃないですか、かからないですよね、絶対かかんないですよ、だからぼったくられてるんですよね、そこでも、はい、でまた強要されて入れちゃってるやつもいたんですね、でそいつはあの誰だか分かんないんですけど、僕にインスタ送ってきてるだけなんで、入れちゃいましたみたいな、バカじゃねえのと思って、はい、でいうのもあって、さらに今度はあのもう一人ちょっと当事者がいるんですけど、もう一人つるんでるやつがいて、なんだっけあいつ、レイシっていうんですけど、あの下の名前はレイシ、レイシ君、大沢レイシ、そう、大沢くんから連絡があって、あの界隈とつるんでるんですけど、ディッシュって知ってます？いや自分全然わかんないです。ディッシュって、多分芸能人のグループ、まあ歌手のグループなんですけど、そうなんですか、はい、でその元ディッシュの子が女性にちょっとちょっかいを出したんです。でなぜかその女性はタイソンに相談をしたんです。はい、で相談をしたんですけど、そしたらタイソンがそれは俺が間入ってやるって言って、その元ディッシュを脅したんです。でお前金払えと、お金で訴えるぞみたいな感じで言ったんですよ。でそいつは金がないって言ったんですけど、じゃあ親に、そいつの元ディッシュのメンバーの親にお願いしろっていうことを言ったんですね。したらそいつがもう寝折れて1000万払ったんですよ。そのお金ってどっから出てきたんですか？あの元ディッシュのメンバーは持ってたみたいですね。で払って、その中から最低200万はもらっているらしいんですね、うんうん、大先さん、そうですね、はい、それもその大沢が暴露ったんで、そのタイソンが直接やってると、まあ、まずいんで、その大沢ってやつが間に入って、ディッシュとディッシュ大沢タイソンっていう形で入って、そのお金を取ったと。これもう警察沙汰になってもいい話だと思うんですけど、もうそんなことをずっと今でもやってるんですよ。でつい最近は今度また SP コウスケがここにあの久保博美って入ってるんですけど、そいつとも割れ出して、あーそうなんですか、そうなんです。そんで50万貸してると、久保博美にで返せって言ってるんですけど、50万すら今ないみたいなんですよ彼は。でさらに最近、スピード違反かなんかで捕まって、その罰金も SP コウスケに払わせようとしたんで、はい、スピード違反ですか、久保かな、免許持ってる、無免許です、無免許で、無免許で、あ無免許で捕まったんですね。あ、はい、それで罰金が来て、それも払えないから、無免許で罰金で終わるんですか、罰金で30万って言ってました、30万って言ってましたね、はい、はい、それは間違いないと思う。免許とかなんか逮捕されちゃいそうですけどね、2回ですよしかも、連続、あでも2回だったらギリじゃないですか、
はい、うん、はい、ただ交流もされないですか、無免許。交流も3回目ぐらいだったらされますね。あ、じゃあ1回目、はい、2回目されないですか、ね、はい、ちょうど僕の知り合いも3回無免許で捕まってますけど、ギリ執行猶予で全然逮捕もされてないんで。自分中学2年の時無免許で留置所入れられました。あ、本当ですか。はい、それ中学だからじゃないですか。でも中学じゃ普通入れられないですよね。まあ歩道になりますよね。はい、はい、まあそうですね。でも捕まってはいなかったですね、うん、はい、まあ、無免許ってそんなに結局点数の、無免許でも点数がないわけじゃなくて点数で加算されるんで、だから大丈夫だったんですかね、うん、はい、僕の知り合いも3回までは大丈夫でしたが、うん、次やったらもう執行猶予中なんでダメになりますけど、だから執行猶予もついてないんじゃないですかね、うん、はい、まあそのお金も払えないと。でワイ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 やってて、で、はあともうちょこちょこ払うって言ってんじゃねえかって大層も言ってるんですけど、まあお金がない、お金がない、そして、悪いこともしてる、うん、それも認めてる、でそれも過去のことじゃなくてもう現在進行形というかもう最近のことだっていうのが今の現状なんですよ。うん、あれですか、 SP 康介さんがその急にそのお金返してくれっていうか、はい、いうふうにこう言って今までの関係がこうコロッと変わっちゃったんですか。そのきっかけっていうのは、うん、30万の罰金をも払わせようとしたかららしいですね、うん、なんで俺が払うのっていう感じ、まあ、そう一緒に乗ってたわけでも何でもない、まあ、本人は一応そうは言ってるんですけど、まあ本音はもうなんかいろいろ溜まってたみたいですけどね、うん、ずっとなんか、うん、コウスケっていうのはお金払ってたみたいで、全てに関して、はい、なんかもう飯食いに行っても何しても全部、うん、でも新宿のあれにね、うん、引っ張り行っていくのもあいつが金全部出してるわけですから、うん、そもそもあいつが甘やかしてるわけですから、うん、なんでその SP コースが金持ってるのかもよくわかんないんですよ、ね、はい、はい、でも、うん、よくないと思うんですよ。やっぱりいい大人なんで社会不適合なことはしちゃいけないじゃないですか、うん、はい、でもやっぱそういう風にやっちゃうんだなって。そうすると結局彼ら入れ墨だらけなんで、入れ墨入れてるやつイコールもうそういう風、結局裏でやってんじゃんっていうレッテルが貼られるわけじゃないですか。もうそういうのも見てて苦しいなっていう風に思いましたよね。Kさんどう思いますか。まさかそんなになってるって夢にも思ってなかったんで、うん、しかも大関はもう許せねえから、人の配信で出て大佐も言ったんですけど、大関は許せねえからもう怠慢でも何でも張ってやるっつって、もう寝てと暮らせと来ないっていうね、はい、うん、もうそういうのは生もんなんで早く来た方がいいと思うんですよ、はい、この場を借りて言わせていただきます。はい、生もんですよ。ねえ、はい、これからどうなっていっちゃうんでしょうね。というかもう今現在タイソンさんは全然出てこないですよね。あ、まあ、ちょこちょこ出ますよ、はい、YouTube でしょ。 YouTube に出てますね。ちょこちょこ人の枠ですけど、はい、出てますね。インスタとかも全然出てないですよね。自分から発信するのは全然ですね、はい。SP コウスケさんも離れてっちゃって、うん、セカンドステップのケイタロウさんも離れてっちゃって、はい、どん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 離れて、はい、みんなにそう言われちゃって、はい、どうなんでしょうかね。もうやっぱりそういう人間なんですかね。どっかで謝罪すればいいと思うんですけど、うん、今までのその謝罪が一回もないじゃないですか、うんうんうん、でズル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 しちゃったんで、まあしょうがないとは僕は思ってますけど、なんて言うんだろう、もうちょっとブランドはなくなったのかなって思っちゃいますよね、うん、そうですね。一時期はタイソンブランドみたいな感じであったと思うんですけど、うん、はい、それでもまだ頑張ってやっていってくださいとでもなんか言えないような感じですよね。いや僕はちょっともういいですね、うん、喧嘩も売られてるわけですし、うん、はい、全然いいですね、はい。会ったことあるんですか。会ったことないですね。あ、ないんですか、はい、ないけど、そのやってるの認めた電話とかも流しちゃったんで僕、うん、はい、そんなの悪事はね隠しておくわけにいかないんで、うん、はい、はい、真っ当だからできることなんで見てましたもん、そすごい面白いと思って、はい、大関さん言うな、やっぱハンターだなーと思いました。いやもう好きなんですよね、そういう全然関係なくて悪いことしてるやつが、うん、大好きです、うん、だからこうやっぱ人気があるんでしょうね大関さん。いやいや、そういうところでこうやってくれるからやってくれるからって言ったらおかしいですけど、はい、こうすっきりするんですよね見てる方も。でもやっちゃダメな方はダメじゃないですか、うん、はい、うん、
と思うんですよ、うん、だそれを正してくれるっていうのがやっぱ気持ちいいんですよね、はい、見てる方そうですかね、うん、これからもどんどん正していっていただければと思います。ありがとうございます。本日はありがとうございました。ありがとうございます。俺は俺の今を咲かせて散るだけだ。